この本になっている37種類の魚を釣っていきます。待って、モノズくん、本当に大丈夫なんでしょうね。今のところ何もない。触ってる感じもない。取った？嘘。絶対嘘じゃん。さあ、これ食ってくれメガネしてないよ。来た？おお、すげえ。マジかよ。なんだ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 。あ、タモタモタモ。誰だ誰だ誰だ。ニジマスじゃないの？これ違う？あ、ニジマスじゃない？ビヨンやんけ。あげちゃダメなんじゃない？ニジマスだよね。オッケー。最高。スプーン全くないもんね。なんだろうそれ、何なんだろうそれ。でも2人ともすごい遠く置いとくからね。いいなぁ。来た？そう。あ、しかもニジマスじゃない？そこあるよ、俺も。あ、だから俺の棒が伸びてないよ。待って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 。いいじゃんいいじゃん。なんかさっきよりでかいんじゃない？ねえ。いっせよいっせよいっせよ。で最後笑ってみて。マジこれはもう間違いなくいきますだって。あ、大事なやつ押してますけど。あ、まだ大丈夫、まだ大丈夫。赤なら大丈夫。赤なら大丈夫、赤なら。赤なら、赤なら。おいしょい。あ、さっきより綺麗じゃん、なんか。さっきより違ったのかな？なんか基本的にリアクションに反応が薄すぎる。もう俺の負け戦です。え？赤やろうか。ね。あ、そう。
大丈夫。一投で終わると思うんだ、きっと。一投で終わると思う。うん。そうそうそう。なんで赤って。ほんとこれはあれ効きそうだよね、バッチリ抜けの時ね。でもこいつはどんだけ釣れるって言ってあの人らには勝てないからそうそうそう。しかも圧倒的にダメージ。じゃあ、ちょこっと釣っちゃいますね。少々お待ちください。飛ぶな。飛ぶ。やっと当たりがあったね。さあ、来た。来たぞ。ネットネット。今度は。ネットネット。これで釣れる人でかいな。え？ほら、放流魚じゃないもんね。オッケー。え？違う。ほら、いっぱいやんけ。ごめんな。待ってくれ。レインボーじゃないですか。よし。もう帰っていい。これで間違いなく。はいはい。やったね。で、あと1本。でかい。えあ、わかんない。どうだろう。なんだあ、おー、すごい。これなんですか？あー今日一見ようとこの方が面白かったもん。でかい？あ、でかいんじゃないの？あ、でかくね？タモやってあげるか、タモ。なんで早くしてくれますよ。何なのかな？あ、それなりか。すごいね。また踏ん張るんだ。どこで
やべ、竿踏んだ。あ、なんかもうちょっと上げてもらわないとね。今日一来たぞ、今日一。あらほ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 ら。はい、じゃあいい。あ、でかいんじゃない？あ、でも尻尾がかわいそう。なんだろう。よく泳げるね。関係ない。そっか、結局俺の竿大丈夫かな、踏んじゃったけど。あ、これは釣れそう。はいはいはい。いいでしょう。